皆さんこんにちは。今回はノースウエストの747最終回ということで、塗装から仕上げの工程の紹介になります。機体組み終わりサフを吹いたところで、塗装の下地が完了したところからなんですが、1点だけ747の最初の頃の機体にはですね、アッパーデッキ後ろに衛星アンテナ用のフェアリングというのがついておりまして、実機ではこれは後に実際のアンテナが装備されることはなく、フェアリングも順次撤去されていったそうですが、今回この部分だけですね、ここでを使って追加しておきました。ではまず今回の塗装手順について簡単に説明しておきます。まずスーパークロームシルバー2を使って、全体をメタリックシルバーで塗装、その後ですねホワイトを使って、機体の帯を塗装し、レッドクレオスのレッドを使って垂直尾翼を塗装、その後主翼やフェアリングはですねガイアノーツの72番を白くしたものを使って塗装しております。で窓やドアの白縁と重なるこの中央部分はデカールで再現し、曲線になる後部の方は塗装で帯を再現するといった流れになっております。まずはブラックカラーなんですが、これは次に塗るシルバーに重みを足すためという目的で塗っています。メタリックカラーの206番はですね、すごい金属粒子が細かく、小スケールのですね、旅客機などを塗るときにすごく、いい塗料だなと思っているんですが、最近スーパージュラルミンというのも出たみたいで、そっちも試してみたいところではあります。メタリックカラーはとてもデリケートなので、一旦クリアでコートしておくといいと思います。そうしましたら白帯のマスキングをするんですが、機種の部分などですね、曲線になる部分は細いマスキングテープを使って立たせるように貼り、で内側を、マスキングゾルで満たすというような形でマスキングしていくと、曲線などがやりやすいのかなと思っております。で白を塗っていくんですが、赤で塗る尾翼の部分もですねあらかじめ白くしておくと、赤の発色が良くなるかと思います。そうしましたらマスキングして尾翼のレッドを塗装していきます。ノースの赤は明るい鮮やかな赤というよりは少し重たい印象なので普通のレッドを使いました。で流れてしまいやすい端っこなどエッジの部分からですね塗っていくと綺麗に塗れるのではないかなと思います。最後は機体裏側や主翼のグレー、また主翼の裏表にコロガードの塗装をして、でさらにですねレドム先端にある黒い丸を塗装して、で機体全体の基本塗装が終了です。基本塗装が終わったところで、次はパネルラインだったり金属感を出すための書き込みなどを行っていきました。まずコピックやシャーペンを使ってラインを書き込んでいきます。そうしましたら金属部分はですね薄く溶いたエナメルのフラットホワイトというよりはもはや色のついたエナメルシンナーくらいの薄さのものを筆の跡をつけるようにのせていきました。以前までエンジンノズルなどでよくやっていた方法を機体全体にも応用したというような感じになります。乾くとこんな感じで、なんというか鉄棒とか物干し竿とかそんな感じの質感になります。はみ出た白縁部分は拭き取っておきます。そうしましたら軽くクリアでレイヤーを保護した後、パネルラインに沿ってウェザリングマスターで色をつけていきました。白帯にかかる部分にもですねパネルラインをランダムで濃かったり薄かったり見えたり見えなかったりというような感覚で書き込んでみました。次にアッパーデッキの窓なんですが、もともとは数個しかなかったところ途中から窓の数を増やしているようで、確証はないんですが、どうもその際パネルごと交換したということなのか周辺の色も変わっているのが目立ちます。ちょっとこの写真では分かりづらいんですが、というわけでその部分の違いを出していきます。エナメルのブラックをですね極端にならない程度に吹き付けてみました。続いては747でよく目立つテール部分のパネルラインとそれに沿った汚れなどを追加していきました。まずシャーペンで書き込みマステペタペタでなじませ、ウェザリングマスターで境界をはっきりと出しておきます。ついでなのでラダーの方もやっていきます。こちらもクリアでここまでのレイヤーを保護した後、エナメルでウェザリングを追加していきます。
大まかに書き込んで乾いたらシンナーを含んだ筆で境界をぼかすというような方法なんですが、正直私はこれがとても苦手であまりお見せできるようなものではないんですが、何回もやり直した後、遠目なら見れるかぐらいのものにはなりました。先ほどやったエナメルシンナーのせですが、今度はブラックで同じことを胴体の頂点部分のパネルにも施していきます。次に紺色の帯などでカールで表現する部分をやっていきます。映像に映っているのはインクジェットプリンターで自作したものですが、面積が大きいとどうしても印刷後にですね、クリア保護する過程で若干紫の方向に滲んで目立つので、コンビニのレーザープリンターで印刷したものに置き換えて貼り付けました。今回マーキングの表現で悩んだのがこの部分で、黒に近い色の帯と窓が重なるので、黒の窓デカールではどうしても埋もれてしまいます。またドアの白縁などはインクジェットや通常のレーザープリンターでは作れないので、胴体中央部分、窓、ドア、帯などは一体のデカールとし、曲線に重なる後部だけ塗装で再現する方向にしました。また窓は目立たせる意味も含めて光の反射のようなものを追加、さらに前方部分などは光の当たり方なども変えてみましたが、この辺はまだまだ練習や調整が必要ですね。ロゴは長谷川の DC 10キットに付属するデカールをトレース、一部文字などの形が違う気がするところはですね、手直しをして使いました。またグラデーションツールを使い何個かの窓に日よけを追加しています。シルバリング防止のため表面を慣らした後でデカールを貼っていきます。テール部分の帯を塗装していきます。黒や青を混ぜつつ色を作りましたが、完璧に合わせることはできませんでした。光を当てると色の違いがはっきり出てしまいます。ギアドアなどもシルバーに塗装して、続いて主翼の方にもいろいろ追加していきます。まずはフラップ付け根に見える白い部分、それから主翼前縁のライン、少し濃くなりすぎてしまったのでエナメルシンナーで拭き取ってまだらにしておきます。スポイラーのヒンジなども書き込み、同翼に墨入れとウェザリングを行い完了です。続いて胴体の金属表現なんですが、クリアを研ぎ出している途中で研ぎっぱなしの方が入るのではないかと気づきやってみました。2000番のペーパーを使って機体パネルライン方向に沿って傷をつけていきます。どうでしょうか。クリアコートされた部分との違い分かりますでしょうか。これを金属部分全体に施した後、マスキングをし、白帯部分や尾翼などを塗装面は半ツヤのクリアでコートしていきます。その前にコロガードは艶消しに、添加剤は使わず普通の艶消しクリアで完全な艶消しにしました。こちらはクレオスのスーパークリアに艶消し添加剤、滑らかスムースを半々ぐらいで合わせたものを使ってます。続いて水平尾翼の工程を紹介します。まず前方にシルバーを拭いて液体仮面色で、前縁に別のシルバー、エレベーターも少し違うグレーを吹き付けました。主翼同様付け根の部分にホワイトを塗って、でラインに沿ってウェザリングをして墨入れを行いました。でこれをクリアで保護した後、パネルラインの書き込みを入れていきます。この部分もマステペタペタでなじませました。さらにクリアで上からコートして、クリアのこの光沢感分かりますでしょうか。ここから胴体の時と同じように紙やすりで傷をつけていくんですが、パネルの方向に沿ってやすっていきます。するとこんな感じの質感になります。やすっ
った面を次はマスキングをして7、8分ぐらいのクリアでツヤ感を整えます。最後コロガードだけは完全なツヤ消しにしておきました。エンジンもまずはメタルカラーでシルバー塗装し、インテークとノズル側はエナメルで黒くしておきます。また最初に彫ったノズルのモールドに墨入れをして、リップと乗せる後方だけトーンを変えたシルバーを塗装で、ここまでのレイヤーを全てクリアで保護。後に胴体と同じようにですね、エナメルフラットホワイトで筆の跡をつけるようになぞっていきます。パイロンなどにもパネルごとで、ランダムでやっておきます。ノズル後方、この辺りはベザリングの要領で、後ろ側へ向けて黒で跡をつけていきます。乾くとこのような感じになります。ノズルコーンは添加剤で艶消し度合いを上げて発火させたフラットブラックを塗ってあります。パイロンあたりはさすがにちょっと汚すぎるような気もしますが、まあよしとします。補助インテークはデカールでやってみたんですが、どうでしょうか。馴染んでますでしょうか。角度によっては不自然に見えるところがデカール表現の難点ではあるんですが、機体に仮組みしてみるとこんな感じになります。最後はギア部分。ネット上に 3D モデリングされたデータがあったので、それを参考にノーズギアとボディギアだけディテールアップのつもりで手を入れてみました。強度を負担する中央だけ残して切り取ります。そこに伸ばしランナーやプラ板でいろいろ付け足していくんですけれども、まずは前後のこの箱のような部分からやっていきます。プラ板を重ねて切り取ったものをですね、突きつけてくっつけて、でナイフで形を整えます。ダンパー部分のくの字のパーツは台形に切り出したプラ板に穴を開けて再現してみました。あとはいつも通りさらっと塗装をして、真鍮線を仕込んだ伸ばしランナーで翼端アンテナの復元をしたら、終了です。というわけで3回にわたって続けてきたノースウエストの747、これにて完成となります。光の方向や強さでかなり表情が変わり、自然光で直射だとこんな感じになるんですけれども、これが曇りだとこのような感じになります。こちらが屋内室内でデスクライトを当てた姿、こちらはそのライトを消した姿になります。今回はかなり行き当たりばったりな内容になってしまいましたが、何かしらお役に立てる部分があれば幸いです。またここまで長かったですけど見ていただきありがとうございました。また次回以降もよろしくお願いいたします。